おはようございます、釣り子 TV です。これがね届いてたんですよね。メガバスって書いてあって、まあ、ここはちょっとね住所とか書いてあるんで隠してありますけども、何でしょうかね、お手紙が届いたっていうことで、これをちょっと開けていってみたいなと思いますね。ピッと開けて、結構はい、なんでしょうか。ん、はい、会員様、この度はメガバスメンバーに会員登録していただきましてありがとうございます。本カードにつきましての利用規約をご説明しますってことで、ん、これがじゃあメンバーズカードな、お、あら、これキラリーンと光ったメンバーズカード。このカードはメガバスが運営する各店舗およびサイトにてご使用いただけます。このカードは他人に貸したりすることはできません。このカードを紛失されないように保管してくださいっていうことで、なんだろう、メガバスが運営する各店舗およびサイトにてご使用いただけます。ポイント制度っていうのがあって、購入金額につきポイントが加算され、お得に購入することができます。でポイントを貯めるとか、ポイントを使う、1ポイント1円の割引、ということで、そっか、お正月にですね、あの獅子舞から、これのポップ X すげえかっこいいなと思ってネットで注文したんですけども、その時にメガバスのなんか会員になると500ポイントがキックバックされますよ。で500円お得にルアー買えるし、なんかその後もなんかいいことあんのかなと思って、そっか、会員登録をしたのを忘れてました。で、まあ、獅子舞からのルアーはね、また1月末か2月ぐらいに、届くと思うんです。すげえかっこいいやつが1月3日までに応募すると漏れなく買えるよっていうことで、限定カラーみたいな感じで、ね、2018年モデルのやつを注文した時に、このメガバスのですねメンバーになってたんですね、うん、メガバスメンバーって書いてありますね。まあなんか見ると結構メガバスを買うよなんていう時にお得なことがいっぱいあるみたいなんで、何にしろあとはこれ最初に会員になるだけで500ポイントがついてくるっていうことで、1ポイント1円なんで500円お得にですねメガバスのルアーが買えるなっていうこともありますんでね、なっておいて損はないんじゃないかなと思うんですけど、カードもねなんかちゃんと送られてきて、結構綺麗なかっちりとしたこんなカードがついてくるんで、メガバスたまに買うよなんていう人は絶対会員になっておいて損はないんじゃないかなと思いますが、まあこれでそうですね、亀山ダム行ったり帰ったりするときに、あの木更津にねメガバスのストアなんかもありますんでね、たまに早く釣りが終わった時なんか、そこのアウトレット行ってメガバスの、お店覗いたりっていうのはしてるんですけども、そういう時にも結構なんか役に立つのかな、なんかうまい、こんないいことがあったよなんていうのがあったらまた動画でお伝えしていければなと思うんですけども、というわけで、まあこれだけですね、本日の釣り子 TV は、メガバスのですねメンバーズカードがすごい豪華なお手紙とこんな感じでカチッとした封書で送られてきたんで、はい、こういう動画でした。はい、釣り子 TV でした。